こんばんは、リンパケアサークルゆるふわのわしみです。今日はもっと、大腰筋、もっと腰痛ですね、腰痛を緩めるセルフケアをご紹介していきたいと思います。前回というか以前ですね、あの動画の方で、腰痛の原因っていうのは腰ではなくて大腰筋なんだよということで、紹介させていただきました。で、前回あの大腰筋を緩めるセルフケアをご紹介したんですけども、今日はそれをもっと緩めるというふうに、あの最近の、いろんな番組とかいろんな本とか、まあ、雑誌とかでもあるんですけど、ファシアというその繊維性結合組織にアプローチするというやり方のセルフケアをご紹介していきますので、気になる方はぜひやってみてください。それでは早速やり方の説明をしていきます。まず前回をご覧になった方は分かると思うんですけど、前回と同じ要領です。まず最初この、上の方が耳の方で、脇の方足を下ろして、足を 1,2,3,4,5,6,7,8 というように 8×4 セット揺らす。で続いて顎を上げて胸開いてですね、90度作って胸開いてちょっと後ろに倒れる。で脇のところを腰の位置で斜め上を見るようにしていただいて、こちらの上の方で足を地面を蹴るようにして 8×4 セット、 1,2,3,4,5,6,7,8 というふうに足を揺らすよう、蹴り出すようにして揺らすようにしてください。でこれが終わった後に今度続きですね、前回の続きのような形になるんですけれども、本来は今こちら側をしたんですけど、まあ、撮影の関係でこちらをしていきますね。でここですね、あのこちらのここです、あの内側ですね、腰骨の内側とおへその内側、こういうところになるんですけど、こういうところを両手で触れていただいて、こうやって揺らすというかずらすようにしてあげてください。今分かりやすく立ってますけど、それを寝た状態で行います。で終わったら撫でてください。で先ほどちょっと説明したんですけど、これは大腰筋を緩めるケアではあるんですけど、腰痛の場合は大腰筋と腰ですねの筋肉が硬くなってるんで、腰のアプローチもしていきます。こういう感じで腰の位置に手を当てていただいて、またずらします。ずらすようにして揺らしていただいて、で撫でましょう。シャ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 ですね、っていう具合です。前回の足を動かすやり方とずらして撫でるというケアを足していただくと、もっとですね、あの腰痛をもっと緩めるセルフケアになると思いますので、気になる方はぜひやってみるようにしてください。はい、以上です。ありがとうございました。